マレーシアは休みが多いですが、皆さんはいつもどこに出かけていますか？これはトレッキングや滝などを楽しめるカンチングエコフォレストパークです。KL 付近からおおよそ30分で豊かな自然を感じられます。ここは現地の人にも人気な自然公園で、トレッキングの他にもバーベキューをしたりキャンプをすることができます。子どもたちでも安全に水遊びを楽しむことができるでしょう。ぜひ行ってみてください。